倫理研究所 USA がお届けするおはようロサンゼルス。倫理研究所とは現在日本、アメリカ、ブラジルなど個人会員およそ20万人、法人会員としてはおよそ6万社の企業がメンバーとなっている一般社団法人、民間の社会教育団体です。今日はその倫理研究所が発行する職場の教養から、回り道もまたよしというお話ご紹介してまいります。人が生きていく上で失敗や挫折はつきものです。誰もが物事の成就を目指して励んでいます。失敗は自分にとってマイナスであり、できればしたくはないと思うものです。しかし一方で、苦しみや悩みが人間を大きく育んでくれることも事実です。あの失敗が大きな勉強になった。あの頃の挫折があったからこそ今の自分がある、といった身近な人の体験談は誰でも耳にしたことはあるでしょう。つまずくこともなく、遠回りをすることもない人生はそれなりに素晴らしいものです。しかし、たとえ失敗により回り道をしても、自分にとっては成長の糧になり肥やしになると、明るく積極的に捉えることも大切です。人の幸不幸は同じ物事をどう捉えるかです。起きてくることをマイナスに受け止めれば心は沈み、プラスに捉えれば明るさと活気を自ら招くことができるでしょう。失敗を糧にプラスの人生を構築していきたいものです。いつもこの番組でご紹介している職場の教養は、倫理研究所の法人会員に配られている非売品の冊子となっています。この職場の教養、読んでみたい、そして興味があるという方は TJS ラジオまでご連絡ください。info@tjsla.com。 毎月5名の方に職場の教養をプレゼントしております。また倫理を学んでみたい、興味があるという方は角園さんまでご連絡ください。 310-518-0417、 310-518-0417 です。今日の心がけ、失敗を肥やしにしましょう。